さん、おはよう。おはよう。うん。おはようじゃなくて、グッドモーニングじゃないの。グッドモーニングは、カムムシさんの挨拶だから。ココちゃん、グッドモーニング。あ、カムムシさん、ココちゃんも使っていいですよ。だって、グッドモーニングは、みんなの挨拶ですからね。そっか。今度使わせてもらうね。ところで、さっきからママちゃんは何を企んでいるの？これはジャパニーズお風群です。使い方はこのお風群の上で寝ます。あ、潰された。こういう使い方もありです。ね、グッドモーニング、またやるの？もうママちゃんから懲りない人ね。お風群に入ればいいんでしょ。から頭からお風群に入ると喜ばれます。なぜだかわかりますか？それは飼い主にはおケツフェチがたくさんいるからです。ちっとフェチもね。うちのママちゃんは何フェチか知ってますか？あれ、向きが変えられない。てか、お風群に入れてないじゃん。やだ、これじゃあ、ココちゃんがおデブちゃんみたいじゃん。恥ずかしいなぁ。穴があったら入りたい。
んかな。懲りない人ね。おふうくんに書いてばいいんでしょ。今セリフを使い回してたでしょ。バレてた。バレてるよ。だってハムツカって賢い生き物さんなんだよ。自分の通ったところはちゃんと覚えているしね。このおふうくんも踏んづけたり吐いたりして、ココちゃんの匂いがついているからすぐわかるんだ。ココちゃんが出てくると思った人、手を挙げて。そんなにたくさん？